よいしょ。寝よっか。はい、腕枕。よいしょ。頭乗せて。よいしょ。今日も疲れたね。俺も疲れた。めっちゃ疲れた。君も今日も頑張ってたよね。知ってる。お布団ってあったかいよね。君の体温も加わってめちゃくちゃ気持ちいい。お布団でただでさえ気持ちいいのに、もう最高だよ。何話してんだ。よいしょ。寝よっか。めちゃくちゃ眠い。寝ようよ。よし。じゃあおやすみ。アラームかけなきゃ。よいしょ。アラームかけてきた。
なんか上の階の人のいびきが聞こえる。僕だけじゃなくなっちゃった。うるさいな。よいしょ。布団かぶっちゃえ。布団の中だと二人だけの世界になれるね。よくない？なんかめっちゃ密着できるし。眠れそう？